日も高野馬場源泉三河堂にお越しくださいまして誠にありがとうございます。本日はヌルシューブの、久しぶりの配信ですね。部活を始めます。最初にプラスアルファ、その後サイバリアの2人同時プレイを配信します。それでは、プラスアルファを、実演プレイするハロー君に一言聞いてみましょう。はい、よろしくお願いします。はい、今日プラスアルファ一色では目標でやってもらうんですけど、はい、どういった内容のプレイにを目指して やってくれますか。そうですね、このプラスアルファ、はい、難しい難しいって言ってる人が結構多いんですけれども、そんなことはないんですよ。はい、もう五ヶ亭にあるキャット1枚の100円玉で簡単にクリアできてしまうというところを今日はちょっとお見せしたいなと。お、頼もしいですね。はい、それでは、じゃあ早速プラスアルファ実演をよろしくお願いします。はい、わかりました、お願いします。はい、じゃあそれではプラスアルファの実演をこれから始めます。プラスアルファ、ジャレコの縦スクロールシューティング、ループ1周2周3周 と少しずつ難易度が上がるループゲームとなっています。ワンレバー、ツーボタン、ツーボタンはショットとあとハイパーと言われるボムですね、それを駆使して遊びます。で、主な特徴としては、始まって時期がくるくる回ってる時に押してるボタンの、回数で最初の時期の形が選べるとか、そういった細かな、フューチャーもちょっと入ってますと。今しばらくお待ちください。さあ、クレジットが入りました。じゃあ解説は、エリプロごとタカピーにお願いします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、始まりました。最初はウィンドカントリー一面ですね。お、なんだ、レディーオン。まあ、ここいきなり隠しハイパーがあるので、ハイパー一発するとハイパーが2発手に入るという、いわゆるちょっとボタンを間違えて開幕ボムしちゃう初心者にも優しい設計となっています。まあ、一面ですからなんてことはない。しっかり敵を見てショットしてれば、まあ、大丈夫でしょうということで、ただ決して眠たくなるほど難しいわけではありません。今隠しキャラを表示しまして出現しまってましたね。これは隠しキャラの位置の上で5回時期をこう移動させると、その崖を重ねてるとだんだん大きくなって5000点まで最後まで出てくると5000点で入るって。順調ですね。で、時期の形はP、J、そして H とアイテムがこう切り替わったんですけど、それぞれフーベラ、ジータ、あとなんだっけ、ヘリコか、プロペラ機、ジェット機、そしてヘリコプターと形が変わって、時期のショットとハイパーの内容も変わります。さあ、1面ボス。ここは面倒くさかったらもうハイパー打ってもいいんですけど、まあ、さすがハロー君瞬殺ということで、でこの残ったハイパーでルーレットが遊べます。このルーレットはショットとハイパーのどちらかのボタンがもう当たりか外れか決まってるので、完全に運です。狙うことはできません。お、ハイパーが当たりましたね。ハイパーの数だけこのルーレットゲームを遊べるというふうになってます。ところが3つ揃ったと、そのハイパーが残っていても終了となります。さあ、2面、いわゆる海の面ですね。これ開幕端っこの方のこの砲台が結構遅れて落ちに行くとちょっと撃たれることまで要注意ということで、よくタクシーの位置を覚えてますね。
でこの時期の形を変えるあのアイテムは無理して取る必要はないんですけど、別にパワーアップするわけではないので、ただずっとあここにも隠しハイパーがありますね。ずっと時期のショットを切り、ショットチェンジのアイテムが漂ってると邪魔になって、で予期せぬ時に取らされることがあるので注意しましょうということです。お、今話題のイカが、イカなのかな、これ。まあここは横に動いてちょっと打ってればそんなに死ぬことはないかな。ただこの後この黒いあのザコがのでかいのがその後出てくるんですけど、それがちょっと硬いので、それは出現地を覚えて、これですね、今度はミンからさあ順調に進んでいますと、はい、もうボスですね。はい、ナイスボブ、はい、終了ということで、はい、このボスは直近が左にいたら右から、右にいたら左から出てくるので、今のようにやるのが一番楽でしょう。当たりが出るのか、あ、わった、外れた。ただこれね、敵のハイパーの数とか、ショットが充実してるのあまり当たらない気がします。で、当たっても得点だったりすることが出る、この猫がやたら出る数が増えるっていう気がしますね、やってると。なので、もう上手くなってあんまりもう死なない人はもう、ね、連射ボタン押しっぱなしで早く終わってくれっていうような感じになってますね。あ、確かにこう、はい、ちょっとダラッとしますよね。はい、注目。でも聞こえないなんか言ってるけど、この辺り、おっとここにハイパーが、よく覚えてるな、すごいね。でも結構この面から基盤向いてきますね。そうですね、この面が最初の壁というほどでもないんですけど、まあちょっと難しいかなと。で、花びら待ってて球が見にくいっていうのもあるんですけど、ここら辺からザコは意外とちょっといらしくなってるのかな。この飛んでくるザコも球を打つタイミングが遅いんですよね。画面の半分ぐらいまで降りてきてから球を打ったりするので、ちょっと要注意と。ただ決して死んじゃっても諦めないで、復活が不可能なステージではないので、出現地しっかり覚えて対処していきましょう。これちょっと硬いですね、この雲みたいな感じですね。この辺りが硬い敵が結構出てきます。のどかな曲の中、敵がどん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 出てきますね。で、この4つの真ん中にまた隠しキャラ、イエーイということで、で、ザコの中には地上物で倒すとハイパーになるやつもあるので、そういうのは覚えておきましょう。ここら辺って結構難しいところになってますね。そうですね、難しいですね。逆にもうここをノーミスいけるようになったら、もうクリアできたも同然ですよ。俺3面までなら余裕だぜってやつは、人はそういう人はもうクリアできるので、もうちょっと頑張ってくださいみたいな感じですね。自分はもうここら辺が最初ほんと壁でしたね。そうですね、まあ、みんなそうです。ここちょっと左にも隠してあるんですけど、まあそこは安全第一ということで、ここはスルーしましたね。出発。お、ここにもハイパーがある。おー、知らなかった。おー、知らなかったと。これはいいことを教えてもらった。もうこれパワーってフルパワーなってる。いや、もうちょっとです。もうちょっとですか。はい、もう一なんかあると思います。ただこの配信のおかげでハイパーの隠しハイパーの場所がかなり明るみに出て、これは素晴らしい、いい配信になったのではないかと。これからやる人にはどうですかねみたいな。ここ結構難しいですね。ここちょっと
厳しいですね。今の雲みたいな敵のレーザーと普通の敵弾が重なって避けづらい時があるんですよね。そこをちょっと注意してもらわないといけないですね。さあ、ここが最大の壁となる蜂のボスですね。こいつは結構大変ですよね。あ、でもこれ賢いかもしれないですね。ボムをとにかく使ってゴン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 倒していけば死ぬことはない。おお、素晴らしい。お見事、ナイスプレイ、ナイスプレイです。で、ハイパーがないとルーレットありませんということで、さあ、雪の面ですね。この雪の面はこの黒いザコが途中で進路変更して時期に向かってきたりするので気をつけてください。左側に確信の雪玉2体、今度は右に1体ありますね。でもさっきの前の面を突破できれば本当にここの面は結構楽ですよ ね、はい、こういうなんか地上物 の背景で建物とかの影から出てくるザコが多いので、それが位置を覚えてくれれば問題ないかと思います。あとはですね、ちょっと硬い左右にちょっと硬い方でこの左側のとかこういうのあるんですけど、これはあまりにも打つのが遅れたらもうなるべく画面の端っこにスクロールアウトさせて深追いしない方が安全です。さあ、ショットアップショット、これで最強じゃないですかね。お、ここにも何かが階段のところに、ここにハイパーじゃなかったでしたっけ。おっと、こんなところに、知らなかったな。これは今後楽になりそうだ。まあ残機もね、もう、まあ、そうですね、余るぐらいあるし、残機もこんなにありますから余裕ですよね。いや、安心して見てられ、さすがハロー君。さあ、この後下からちょっと硬いやつが出てきます。さあ、電車で打ち込む、打ち込め、お早い。はい、まあ、安全のためにも、ハイパー打ちましたけどね。私もハイパー打ちます。ここ右からザコが来るのでここ気をつけてください。これで殺される人よくいます。ある程度敵の出現位置は覚えといた方が楽、まあ、やって覚えますよ、これそんなにきつくはないので。あと、そんなに覚えなきゃ絶対ダメっていうところが少ないので大丈夫です。そんな風に昔調整しました。結構このひょっこり出てくるのが厳しかったですね。いや、もっとひどいゲームだったんですよ、開発当時は。いや、これこの画面が真横からぶち当たるのないでしょとかで超文句言って、一瞬そしたらもうそういうレポート全部採用してもらって直してもらったんで。そうですか、はい、で、すいません簡単になりすぎちゃいましたって言ったら、いいよ遊ばしてあげようって企画の先輩がおっしゃって、いやいい先輩だなって。まあ、当時は簡単な処理があんまりなかったですね。さあ、ここも硬いやつ。やっぱりショットパワーがあると殺すのが早いですね。なのでこのゲームはランク調整とかいりません。とにかくパワーパー全部取りましょう。ちょっと強が楽です。ちょっとでも苦手なところはもうボムっちゃった方がいいんでしょうね。う、まあ、ヌルシュマはみんなね、とにかくボムレート。お見事ですね。さあ、ここはアンチ、この位置を覚えて、これまとめたのがちょっと大変なんで安全地帯覚えましょう。お、そんな位置なんだ。おー、このより1キャラ上でやってましたね。僕はこの位置ですね。あ、でもこの位置だとショットしてたらドラゴン倒せるんじゃないですか。これは今の状態だったら当たるのかな。当たるから倒せるけど、なぜかショットをしない。これは作戦があるのかな。いや、画面を見せたいとかそういうことじゃないですか。この位置だ、覚えろっていう。いや、これドットを読まないと結構厳しいかもしれない。いない、あ、いない、いない、どこ行った、どこ行った、トイレ。まさかの配信中、あ、余裕でドリンク買いに行ってた。なんと不在という、いや、斬新ですね。パッと見たらいないんだもん。誰か別の人がやったのが面白かったですけどね。ちょっと動かしちゃえみたいな。いや、ジュースを買いに行ってたという。そして、あ、当たるかな、当たりますね。はいはい、死んでないとショットパンが横に広くワイドが広がってるんで倒せると。お見事、もっとハイパーを減らした。
ルーレットが少ない方が楽だと。まあもうショットパンはいっぱいですからね。で、はい、タッチアイパーの時期もハロー君は結構把握してるので、うん、はい、1万点もらいました。アイシュー量と。なるほどです。さあ、このここもこの砂の面、ここも、まあ、第二の壁になってる人はたまにいますね。ここのもう中盤ぐらいからが結構そうですね、難しい。あとこれ序盤のこの山肌の影から出てくる戦車がちょっとややこしいというか うざいので、はい、これですね、こいつですね、こういう、いきなり撃ってくるんで、もうこいつに私も何回やられたか分かんないですよ、もう。ちょっと硬いですね。ただ砲台を倒せばもう無力化はできるので無理しないでいけば、あとはちょっと位置を覚えるのと、まあ、この後出てくる、このしばらく後から出てくるこの戦闘機の中段が端っこアンチ、これさえ覚えておけばなんてことはない。はい、出ましたね。出た。こいつ、これ端っこアンチです。これ端にいて結構上の方にいた方がいいですね。上の方にいて打ち込んで倒すのがいいですね。ただ結構上手くなると下でも余裕で間抜けられるようになるんですけど、まあ無理はしない方がいいでしょう。ここまで全然順調です。ノーミスですもんね。さすがですね。いや、これでちょっとプラスアルファはまだちょっと俺安定してねえなとか、そういう人はこれを見たらもう急にクリアできるようになっちゃうんじゃないですかね。そうですね。ハイパーの位置が分かるだけでもだいぶ違いますもんね。これ全然知らなかった。そう、てか忘れてた。もうそろそろまた中型機みたいな。もうちょっとですね、もうちょっと下あたりでしたっけ。これがショットパンがちょっと足りないと厳しかったですね。そうですね、1回やられちゃうと、はい、まあでもなんとかなります。全く危なげない。はい、さあここからこの辺から結構きついですよね。はい、ちゃんと誘導しましたね。あ、でも、はいはい、ここまでパワーアップしてればで、ハイパー使ってでもとにかくうまく倒して、でここにサボテンが8キャラ、おすごいですね。完全に把握してる。素晴らしい。あとは間違って余計なパワーアップ取らないでこの状態でいけば、まあそうですね、楽に進めるかな。ここがあの画面の端っこ、あんまりこう寄りすぎると横が来るために当たることがあるので気をつけてください。さあ、ボスです。さあ、最初に一撃を受けて前の方にてハイパーでエンジンを壊す。お、さらに連チャンで壊す。おい、終了ということで、ここはハイパー2つあればなんとかなるの で、死んでもこのボスの直前から復活なので、あの諦めないで頑張ってほしいと思います。まだ30分も経ってないのに早いですね、展開が。死んでないですからね、このゲームは戻り復活なので。ここも結構いやらしい動きする。そうですね、ここも敵キャラをたくさん撃とうとすると結構材料を、あの敵の出現とか覚えなきゃいけないの で、ね、さあこの辺り、ここら辺もなんか、おっと、ハイパー出さない。ああ、出したびっくりした。この十字架が硬いんですよ。十字架が硬いですけど、まあこれスルーしても別に問題はないキャラではあるので、まあ撃ってると気持ちいいですけどね。こいつがちょっと、ここは安全策でハイパー打ちましょう。まあでもこのスパンなら殺せるとは思いますけどね。全然順調もあるわけない。っていうかもう最強なの、もうちょっとさフルパワーアップしてるので、あのショットアップが出ないんですね。ああ、そうなんだ。そうそう、出てもしょうがないから。さあ、ここもハイパーになる。さあ、こう倒して、さあ十字架、でも死んじゃったとしても、もう諦めないでやって。あ、できますよ、大丈夫、復活できますよね、はい、連射ついてれば。このスラム硬いんですけど近寄って連射すれば大丈夫です。さあ、危なげなく進んでます。さあ、十字架を倒して、
さあまたこいつが現れた。おっとハイパーなしでも倒せる。そして残機がすごく並んでる。さあここは下からザコン来るので、まあ正直にお決まりのシチュエーションではあるんですけど、おっとよおっと余計なアイテム取らないようにご注意よってことで。さあここもスライム地帯、おっと気をつけて。はいはい、はい、一番左のザコンする人がいいでしょう。さあ この面のボスは、ちょっと可愛いやつがたくさん現れるんですけど、右上から現れます。はい、打ち込んで打ち込んで、お、なるほど、ここでハイパー打つ、なるほど、早い、わーすごい、すごい、整列する前に倒しちゃったこれは早いですね。さあルーレット、さあもらえるのか、もらえない、ダメ、残念ということで、もうもらえたとしても多分猫ぐらい、おっとショットアップもうないからやっぱりもらえないと。さあ最終ステージについに突入、濃密ですね、あっという間ですね、あっという間ですね、戻ってないとこんなに早く終わるのかと。ここもちょっと、ここもちょっと覚えないと厳しいですね。ただこのゲーム画面外にいるザコは弾を打たないので、はいはい、それを知ってるとちょっと楽になる場所があったりします。これボスキャラのなんかミニマル版なんかっていうか ちっちゃいやつがこいつとか出るけど、これ今右にいて弾を打たないじゃないですか、はいはい、この端っこにいる時に、あ、これを打ちましたけど、はいはい、最初からいない、半分ぐらい隠れてると打たないんですね。それを利用して弾を今封印してました、ね、お、こんなところにハイパーがあるの、お、知らなかったよ。 あります、あ、こんなところに、あ、いいですね。そして下から来る硬いやつにダメージを与えてる、素晴らしいですね。なるほど、知らなかった、また参考になってしまいました。今のは一面ボスのちっちゃいやつですね。この面は、はい、中型機がその各面のボスがちっちゃくなったのが出てくる、ね、そうですね。いわゆるこれボスラッシュじゃないけどボスキャラの中作ラッシュです。あ、ここも隠しハイパーに2つあるのでこれを忘れないように。さあここから8ボスのミニチュア版、これは最初に打ち込んでおくと余裕ですと。ここの復活が楽しいんですけど、なかなか弾打たれると厳しいの で死ぬとここばっかりやらされるのがまた大変なんですけど、す、ね、昔配信で苦しめられました。これでもボムが残り2発じゃないですか、ラスボスどうなんですかね。私はもうちょっとボムあった方がいい。いや、でもこの後もしかしたら俺たちの知らない隠しハイパーが出すのかも。あっと、おっと取らされてしまったぞ。あれ、いやでもまだ相手もあるので大丈夫でしょう。無理しないで、大丈夫大丈夫、いけるよ。さあ P 取った、はい。さあどうする、ほうほう、これ、おー、危ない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 、ここは人によって本当やり方が違って面白いですね。私は最初の開幕やっぱボム使って避けないと。あ、そうですか。最初右上に行ってこうだんだん降りてくるってパターンをよく使いますけど、さあこれ画面外に出る前に壊せる方では全部壊しておきましょう。で、このミラーは壊せるのかな、壊せないと思う。いや、壊せないじゃないですか。壊せないですよね。さあ、これももう壊せないので、はい、撃たれたら、ちょい避け、ちょい避け。あ、もう打ちに来ました。さあ、打ち込んで、早い。あ、ショットファイアが強いから、いや、ノーミス、一周クリア、おめでとうございます。みんな拍手。いや、素晴らしいプレイでしたね。隠しハイパーの数も非常に網羅されてて、いや、日頃のやり込みが本当によく分かる内容でした。ということで一言いただけますか。はい、とりあえず、ハイパーの分かってるところはとりあえず出しましたという形でやりまして、はい、で注意するところは、まあ、大体部長もおっしゃってたように、地上の敵がちょっと画面のなんかこう
影っていうかなんていうかオブジあの崖のなんかこう、はいはいはい、隠れてるところからでももう容赦なく撃ってくるところがあるので、 そうですね、そこの場所さえ覚えておけばなんとかなるんじゃないかなと思いました。まあ、決して難しいゲームではないので、ないですね。まあ、楽しめるあの縦スクロールシューティング手軽に ね、 そ う、 ですね、うん、そういうゲームだと思うので皆さんもぜひミカドで見かけたワ ン、 プワンコイン入れてみてくださいということで、今日はハロ君どうもありがとうございました。ありがとうございます。じゃあ引き続き今度はサイバリアに移ります。 しばらくお時間ください。はい、続いてはサイバリアなんですけど、サイバリア今までにも配信したことあるんですけど、今日は2人同時プレイの時だけ使えるコマンドがあって、それを使って、遊ぶプレイを、配信したいと思います。そのコマンドを使うとですね、残機が20機になって、で 1P と 2P でお互いに弾き飛ばせるようになって、なおかつステージが全開放されるという。ただサイバリアってクリアまでの時間がそんな長いゲームではないので、まあ、インカムにも全然影響はない。むしろ新しい遊び方でみんなちょっとやめてた人もさらに遊んでもらいたいなっていう意味も込めて今回配信したいと思うんですけど、じゃあ本日のプレイヤーは、タストシ君と先ほど解説してくれたタカビー。じゃあちょっと2人1人ずつ、まずはじゃあタカビーから一言ください。今日は 2P 同時で20機モードなんで、まあ、残機は問題ないと思うんですけど、で私がワンプレイ側でやって、はい、辰俊君が 2P 側で進めます。なんか今日どんなプレイをするかとか決めてます？一応さっきも練習してちょっと決めてはありますよね。ほう、じゃあ次辰俊君。あ、生放送これ、あ、そうだよね当たり前だよ。どうもどうも、みんな見てる？ヌルシュー部員配信見てる人元気？元気？みんな見てる？ヤッホーどうもどうも。緊張してるようです、ね、緊張してるようで、大丈夫ですよ。おい、サイバリアの話しろよ。サイバリアは見た目がすごい難しく見えてトラウマになっちゃうかなとは最初思ったんですけど、弾をお菓子だと思って、近くでレバーぐるぐる回して光ったら、さらにその光ってる間に弾触りまくれば、誰でも解ける素晴らしいヌルシューだと思うんで。なるほど、もうぜひぜひみんなやってください。はい、でこの2人同時プレイのコマンドってどういうものなんですか？でそのコマンドはどういうふうに入力すればいいんですか？このコマンドがまずクレジットを2人分入れまして、はい、2クレジットの状態にする。1プレイヤー側のショットボタンとボムボタンを押しながら右に入力して、 2P は、あ、右じゃないか、左か、 1P 側は左か、で 1P が左、外側ですね、はい、2P 側がその逆でボムとショットを押しながら右を押すと。ボタンを押しながらレバーはそれぞれ外側に向けると。そうですね、はい、それで同時にスタートします。 1P ボタンと 2P ボタン同時に押すと、はい、それ2人でだと指足りなくないですか？でもう足んないんで、はい、ちょっとお手伝い、スタートボタンを押してくれる人をね、ちょっと、はい、誰にします？サイバリアなんか頑張ってるトコさん、押してくださいよスタートボタン。おっと、これは、ま、これ失敗したらちょっとすごい重大な、そうですよ、これ重大な任務ですね。ちょっとお手伝いだけお願いします。じゃあ2人とも準備ができ次第トコ君にスタートボタン押してもらって始めてください。はい、解説は、サイバリア仮面にお願いします。はい、サイバリア仮面です。最近中本でめ食いすぎなサイバリア仮面です。前より減りました、でも回数は減りました、減りました、どんどん辛いのだった。さあ2クレジット入ってる。さあそしてうまく、さあ残機の数は 20、 お20になってる、大成功ということで、さあ始まりました。
おっと、さすがワンピー側の高火はあのサイバレーを超やり込んでて、もう6ミもクリアできる腕前なので、果敢にこうバズってはレベルを上げてきますね。ただ、辰田君もあの最近メキメキと実力が上げてクリアもできるようになっているので、非常に面白いプレイになるんじゃないかと思います。そうですね、あと多分これ味方がバズったやつ、自分バズれなくなっちゃうんで。あ、なるほど、じゃあバズは早いもん勝ちってことだ。早いもん勝ちなの。俺のお前のところに敵弾をよこさないみたいな、そこら辺でこう事故るのも。なるほど、魅力なのかな。なるほどなるほど、まあ、ある意味パーティーゲームみたいな感じですかね。パーティーゲーム間違いない。さあ、とか喋ってるうちにあっという間に地面クリア。このゲーム本当に展開が早いんで、皆さん時間がない時こそサイバリアをやるんだ、忙しい時こそサイバリア、ロケに優しい。そうですね、もうお店に優しいサイバリアということで。 2B、 さあ 2B、 さあこれそんなにうまく、そんなサイバリアクリアできるけど得意じゃないっていう人はなかなかあんまりいかない場合もあるっていう 2B ですけど、ただここバズは稼げるっていうふうに聞いたことあるんですけど、一番稼げるんです。2面の中で一番稼げると。なるほど、やっぱほら稼げないからやばい。ああ本当だ、レベルの差がどんどん出てきた。さっそし負けるな、片方イケイケだと、もう片方全然下で避けるだけみたいな。下で避けるなんだ、俺にもバズらせろみたいな。おっと、被弾してしまったぞ。これはバズを欲張りすぎたタカビーが逆に。さあここで結構どっちも一生懸命バズってますね。レベラレベラと。ちょっとこれなんかもう敵がどこにいるか分かんなくなりますね。まあでもお互い残機は今19機、まだ19機もある。まあ終わらないでしょうね、余裕ですね。早い早い、ちょっとが強いのかせいか早い。きちんと、おっとここでボムってしまった。まあでも問題ないでしょう、お互いぶつかんないようにしてるのが。これは今後の、部活で今度会った時に気まずくならないようにってことなんですかね。お前あの時ぶつかったろ、時期跳ね飛ばしたろみたいなのがあったらいけないんですかね。あの時の1回ですよ。まあ2人とも仲いいですからね。 3A、 さあ見てる我々としてはちょっとそういうところもちょっと見たいかなっていう気はしますけど、ね、さあここでビームでレベルを上げる。レーザーもなんか今片方しか稼げなかったっぽい。そうです。あでもタツトシ君も頑張ってバズってますよ。おっと被弾してしまったのに横から来た球に、今のは事故っぽい。さあビームの位置を完全に把握してもう完璧ですね。さあ球のバズって光った時には球の中に突っ込むと、光終わったら離れましょうということで。おっとすでにバズってる球に突っ込んだら、ああなるなるほどなるほど、バズれないから、人がバズった球はもうバズれないので、バズれない、やばい、バズれて無敵になると思ったら全然ダメだったっていうことがあるんですね。やばい、残機がもう18機17機しかない。大丈夫なのか、まだ5分の1も減ってないんですよ。え、もうちょっと待って、こいつ何もしてないじゃん。あっという間、いやこれは楽だ、なんで楽なんだろう、余計に優しすぎる。これは15分くらいで終わるんじゃないですかね、これ。ああそうですね、15分かかんないかもしれないですね。このゲームやっぱりタイムアタックの数字つけときゃよかったのにっていう。なるほど、俺は10分切ったぜとか言う人が現れるんじゃないですかね、それだったら。さあ 4D もなかなかいかない面ですけどね。さあ最初は動かなくても大丈夫と。さあレベラレベラ、 4D は結構左右対称で手が出てくることが多いんで、確かに仲間はあれ起こしにくいかもしれない。そうですね、これも根元まで行ったらもう片方ずっと避けるだけなんだろうなと想像するとだいぶ、まあでもこれ全これすごい下手くそな人が連れてってもらうっていう場合にもいいかもしれないですね。そしたら初プレイで俺サイバーでクリアしたって一応言えるじゃないですか。嘘だけど
お前の力じゃねえだろって感じですけど、ワンコインじゃないみたいな。まあでも同じように連れてってもらって、昔ロストワールド初めて2人でやってエンディング見たことありますよその1回しか やってないです。指示通りにはいこっち打ってみたいな、はい、楽です。結構なんか右下とか左下から来て、そうですね、そいつにぶつかることが多いんで。さあ、まあ、こいつもどうせ、いやしかし早いな、どうせすぐ死ぬんでしょ。はい、あっでもね、死ぬんでしょうな。まあ、これあのボスの攻撃いろいろあるんですけど、その多彩な攻撃を見る記録映像としては全然意味がないっていうものにはなってますね。はい、早い、はい、早いぞ。こんなに柔らかいのか。大丈夫か、あと2ステージしかない。いやでも柔らかいのはいいことですよ。柔らかさは素晴らしい。あっという間ですね。そう、でもレベルも高い、さすがにレベル70と51。さあどこ行くんだ。お、あやはり、あ、そっか、え、もう6面なんだ。もう6面、あ、もう最終面。早い、もうグロンチャの 6B ですね。ボムもまだめちゃくちゃ残ってます、うん、こんだけ残機あると別にボムらなくてもクリアできそうな気がしますけど、なんか適当にやってやろう。レベルアップはすごい。おお、見事見事。ピーがバズりまくってる。バズりまくってる。バズらへんってエリプロ花火。あ、でもね、まだまだ15機もあるんで。残機が多すぎる。残機も少し多くて。おっと、時間したから。結構これもうショットボタン押さなくてもいけんじゃねえのってぐらいになってますね。一枠時間、はい、おっとレベル100に到達、そしてここ片方は70と。 おっとここで押し合いが、殺し合いを見せると、バシンバシンと、ちょっと面白いかなみたいなさあレベル100になるとああいう形になるんですね。そう、サイバリアはレベルアップである程度いったら時間が形が変わるというのがありますね。残機が同じだ。さあ頑張って避けるんだ。お見事、避けた。どっちが先に死ぬんだ。さあ、見た目すごいんですけど、実は当たり判定が1ドットしかないので、あの結構死なないんです。あ、これ2人同時プレイだから端っこアンチと思わせといてスクロール引っ張りきれないんで、実は死ぬ座標になってるっていう可能性がありますね。まあこれ一人プレイでも無理せずボムれば案外いけたりいけなかったり。あ、ここきついですね。おっと見事、やられたい放題、やられたい放題。まあ最終面ですからね。さあボムった。あ、死んだ。ワインダーが出る前に死んだ。さあ倒しました。ということでサイバリア2人同士プレイ見事クリア。お見事です、ナイスプレー。残機の数も一緒、残機の数一緒と。さあ誰だこれは。リリーエレクトリック。またまたまたベタな。なるほど、こんなエンディングになるんですね。じゃあクリアした2人にちょっと話を聞いてみましょう。じゃあまずはタカピーから。余裕ですね。お余裕出た。まあ 2P 同時、これ練習に一番いい。あ、なるほど。まあ普段いけないステージを気軽に遊べることもできるし、ね、何回もチャレンジ、残金多いんでチャレンジできるということで。そうですね、100円でね、こんな遊べちゃうんで、ちょっとね、はい、やってみようかなっていう時には。あ、確かに一番いいかなと思います。そうですね、はい、じゃあ、タツトシ君。あ、みんな見てくれた。ヌルシュウブイのみんな見てるよ、みんな見てる。今日は
ね、サイバレアはこんな感じで本当簡単なんで、ぜひ見た目がやっぱり怖いんで、怖い、うん、俺も多分100回ぐらいやっちゃったと思うんですけど、すごい、うん、もうああいう風に光ったら触りまくれば誰でもできる、はい、誰でもできると思うんで、ぜひ、サイバレアやってみてください。はい、お願いします。はい、というわけでじゃあ高火と達成して今一度大きな拍手をというわけで、ヌルシュブの久しぶりの配信部活動、あのこれで配信終わります。以上終了、ありがとうございました。ありがとうございました。Morning.